球の諸君、永遠にさようなら。地球があぶれるのにこのままじっとなんかしてられんかよ。それがお前の理屈か。人の結果よ。勝手に決めてるんじゃねえぞ。来なさい。神の力を身につけてなお上に行こうというのか。甘い、終わりだ。